はちょっと珍しい素材を料理していきたいと思いますが、12月1月に、ピュアファームさんとコラボしました、ソーセージのセットをやりましたけれども、今度は2月はですね、牡蠣、広島の牡蠣と藁一本のコラボをしたいと思っておりまして、その食べ方のご紹介です。で、私もちょっと牡蠣不慣れなんですが、教えてもらったら本当に簡単にできましたのでやっていきたいと思います。これはですね、幸せ畑赤葉の福山の、レモン農家の赤葉さんと一緒のコラボ、そしてその方のパートナーの海人丸という船をお持ちの漁師さん、この方脱サラして漁師になっちゃった人なんですが、その方の牡蠣、この、ペアの、コラボでもありますね。楽しんでいただきたいと思います。この牡蠣がちょっとこれどうすんのって感じですけれども、たわしで届きましたら、たわしでこう軽く取って洗い流していただいて、それだけでも準備はできますので、そんなに難しいことはないです。で、もちろん開けて、むき身で使っていただいてもいいんですが、ちょっと難しいので、ものすごい簡単な食べ方として蒸し焼きなんですね。で、どうやるかと言いますと、このフライパンもしくは浅い鍋、必ず密閉できる蓋がないとちょっと難しいので、そのようなものを用意していただきます。そうしまして、もう牡蠣だけです。材料は牡蠣をこのように、こう分かりますかね、こうやって、こうふっくらしている部分と平らな部分とあるんですけど、ふっくらしている部分の方を下にするっていうのが、これどっちかなって感じ、こっちか入れていきますね。これを海人丸の柳沢さんと言うんですけども、柳沢さんが取ってきて、そしてそれを磨いて、それで出荷してくれるそうなんですが、まあ寒いなんか大変な作業かなと思いますけれども、中身はでも本当に美味しいです。ただ瀬戸内海が海温が高いみたいで、もっと早くからやりたかったんですが、遅くなっちゃいまして、それでもまだ小さい状態なんですけど、私ちょっと食べてみましたけど もう本当に美味しいので、プリプリです。ちょうど10個入りました。まだちっちゃいからだと思うんですが、そのお鍋大きい方がいいんですが、まあ、2段までは OK って言ってました。2段以上には3段以上にはしない方がいいってことなので、この辺にこう置いてもいいのかなと思います。水をですね、この牡蠣のふっくらしているところに、まあ、3分の1程度、牡蠣のこう合わさっているところに水が入らないように、しなきゃいけないわけですね。そんなにいらないですよ。もうちょっとか、はい、ちょっと火をつけまして、沸騰するまでちょっと自分で目で確認した方がいいかなと思います。で、沸騰しましたら蓋をして、今中火くらいでいいと思うんですが、中火でいいんですけど、蓋をするとこの中温度上がっちゃいますので、弱火にしてタイマーを8分にかけてください。ね、8分かけて、ちょっとまだ沸騰してませんからやれませんけど、沸騰したら8分にタイマーをかけて、5分になったらちょっと蓋を開けてみてください。はい、5分以上経ったのでちょっと見ていきたいと思います。あ、ほら開いてるものがありましたよ。ほら、これいいのは、開いたのはもう置いちゃ、こちらに OK で、これ手でやったら大変なので、私はもう分厚いんで大丈夫なんですけど、これも開いてるな、はい、なんかトングかなんかでやった方がいいですね。まだ開いてないのがありますが、はい、タイマー8分ギリギリまで、火を通してみます。で、ちょっと説明しますと、開いてるのと開いてないのがありますが、この時点で、まあ、大きい小さいもあるんですけども、貝柱に先に火が通るとパカッとこのように開くそうです。で、身の方に先に火が通ってしまうと開かないで、それで終わりなんだそうです。ですので、だいたいこの程度の量でしたら8分やればもう全部火が通ってますので、8分になったら全部取り出して剥きます。その剥き方がちょっとありますので、それを説明したいと思います。はい、8分経ちましたので、これで全部開けたいと取り出したいと思います。で、1個2個途中で私見まして、開いたものから全部出してあります。火を止めて、このように
中のスープが落ちないようにこうやって平行に取り出してくださいね。こう空いてるやつはもう簡単に、あ、こうだよ、取りました。こうやって、これは分かりますよね皆さんね。そうしまして、で空いてないやつがですね、あるかなっていうか、これ空いてないですね、空いてないんですけども、あ、これは今まだギリギリまでやったんで熱いんですね。できたら軍手をした方がいいというふうに赤羽さんは言っておりました、軍手が私ないんでこれでやりますね。で、分かりますかね、これここの薄い部分、これ薄いところが空いてないじゃないですか。でこうやってやるんですけども、この薄いところを取るんだそうです。カット、キッチンバサミで、はい。そしたらですね、こうやってこじ開けますけど、ここのところのカスが中に入らないように注意してくださいね。そしたらナイフのようなもので入りましたよ。ほら、簡単に開くわけです。このようにめちゃめちゃ簡単だ。だから難しくないので、うわ、これすごい美味しそうですよ。はい、このように全部この汁を落とさないように、これもこうやって飲んだらめちゃめちゃ美味しいですから、この蒸したてを食べてみてください。本当に美味しいですからね。じゃあこれ全部今私剥いていきたいと思います。はい、綺麗に剥けましたよ。簡単でした。それは難しくありません。はい、熱々も美味しいんでしょうけど、冷めても本当に美味しいんです。でこれからこの蒸したやつを、まあ、このまま食べていただいてもいいんですが、せっかくですから赤羽さんの今年は貴重なレモンになってしまいました。寒波にやられまして、ほとんど木も危ない状態ということで取っていただいて、このセットのために40個取れたそうです。で40個限定のセットになってしまうんですが、その代わりこちらの果汁も瓶にしたものがあるそうなので、こちらでもいいかと思うんですけど、やはり生のでちょっと食べてみましょうかね。バラ1本が用意できまして、このちょっと小さめですけど、しっかり身が入ってますよ。はい、バラ1本、そして赤羽さんのレモン汁を入れまして、それでこれ手で食べちゃう。このご時世こんなことやったら怒られちゃう、品種買うから。うわー、これは本当に美味しいです。火の通りもちょうどいい感じですね。で今日はですね、プラスアルファ、パセリソースっていうのもちょっと作ってみたいと思いますね。これを盛り付けますよ。で、そしてあらかじめパセリのみじん切りを用意してありまして、赤羽さんのこのレモン汁、そしてわら1本、でパセリ、これ適当でいいと思います。で今無塩で食べましたけど、ちょうどいい塩分濃度なんですよ。もうちょっとこれ大丈夫かな、適当に混ぜていただいて、でちょっとこれは、レモン酢の酸味しかありませんので、ちょっと塩入れた方がいいね。塩を入れて、これでレモンパセリソース、ニンニクのみじん切りを入れてもいいかもしれないですね。超手軽に、簡単に広島の瀬戸内海の牡蠣を召し上がっていただきたいなと。で赤羽さんのレモンが本当に貴重だということで、
それを皆さんにも食べていただきたいと、シンプルに。それでそのパートナーの方の海人丸の養殖の牡蠣なんですが、非常に美味しいと思います。そのあたりコラボのセットとして販売したいと思いますので、たくさんのご注文をお待ちしております。でレモンのない場合はこちらでも対応できますので、これも赤羽さん の, あのレモン、こちらで楽しんでいただきたいと思います。ご注文はこちらをご覧くださいか、こちらかどちらか分かりませんが、注文できるようにしていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。